許さない。まずはあのメガネを真っ二つに叩き割って、それからあの嫌味な七三分けをかきむしって。トール、気持ちはわかりますが、そろそろ落ち着いてください。今は冷静にこの状況の打開策を考えないといけません。そしてあなたたち、その忍者みたいな格好は一体何ですか？ニンニン。ローさん、ついに気づいてしまいましたね。実は今朝セナ先輩と2人で考えたんです。私たちのタクシーにドライブレコーダーはついていない。でも向こうの会社のタクシーにはドライブレコーダーがついている。はい、それで？帝国タクシーグループに忍び込んでドライブレコーダーの映像を盗み出せば事故の真相が解明する。名付けて帝国タクシーグループに忍び込んでドライブレコーダーの映像を盗んでドローン。真相解明大作戦です。そのままじゃん。あなたたち本物のバカですね。バカ？会社に忍び込んだらそれこそ本当に警察に突き出されますよ。それに向こうが自分たちの不利になる映像を未だに持っているはずがないじゃないですか。あ、それじゃまさか削除してますよ。もうなんて非道な。かくなる上は一つしか。あいつのメガネを真っ二つに叩き割って。だからトールもいい加減冷静になってください。佐野との話し合いまであと9時間しかありません。それまでに何とかしないと私たちの会社本当にここで終わってしまうんですよ。スレガさん、今度は何ですか？そもそもの単純な質問で大変恐縮なんですけど、どうして帝国タクシーグループみたいな大企業がうちみたいな小さな会社を吸収したいと思っているんですかね？それは営業区域です。営業区域？全てのタクシー会社はそれぞれ営業が行える区域が法令によって定められています。定められた区域内で必ずお客さんを乗車か降車させないといけない。地域のタクシーの受給量のバランスを取るためのルール。へえ、なるほどです。そして私たちの営業区域は S 区。あ、だから芸者長とか国母とかで営業ができるんですね。その通りです。ちなみに営業区域の説明は入社初日にしてますよ。うちの営業区域は S 区だけ。他の会社に比べたらエリアは小さい。でも S 区なんて激戦区を営業区域として持っている会社は数少ないの。帝国タクシーグループは国内でも1、2を争う大手タクシー会社。でも S 区は営業区域として持っていない。だから彼らはうちの会社が欲しいの。正確にはうちの会社が持つ営業区域を。少しいいですか？ん？どうした？私考えたんですが、この会社辞めます。辞めるって、いきなりどうしちゃったの、まくにちゃん。今回の出来事は全部私のせい。違う、あなたのせいじゃない。全て帝国タクシーグループの罠。そうだよ。それでもその罠に引っかかったのは私。それにもうめんどくさい。めんどくさい？ああ、そうだ、めんどくさいんだよ、何もかも。営業区域だとかなんだとか、そんなの私には関係ない。ヘドが出るような汚い大人の事情に振り回されて、だから嫌いなんだよ、大人も人間も。だからもうこんな会社辞める。まくにちゃん、あなたはそうやって逃げるんですか？逃げる？ええ、会社がこんな状況だというのに面倒だからなんて理由で勝手に辞めて一人逃げるんですか？それこそ
あなたが軽蔑する汚い大人と同じ、いえそれ以下じゃないですか。なんだと。いや、いいんだろう。もういいんだ。ですが今回こんなことにみんなを、マクニちゃんを巻き込んでしまったのは全部私の責任だ。だからみんな本当に申し訳ない。それにマクニちゃん、事故に遭った時怖かったよね。そんな思いをさせてしまってごめんね。トール。マクニちゃんの言う通り、これは全部汚い大人の事情ってやつだ。君たちが知る必要もないし、これは全て私が何とかする。何とかするって何か手でもあるんですか？ない。ないって。でも何とかなる。いや、何とかする。だからマクニちゃん、会社を辞めるのはもう少しだけ待ってくれないかな。明日になってもこの状況が解決してなかったら、その時は辞めてくれて構わない。だからもう少しだけ待ってほしいな。どうしたのスルガちゃん。いきなりそんなまっすぐ手を挙げちゃって。ご意見があります。ご意見？こんなこと新人の私が言ってもですし、営業区域のことも覚えていなかったような私が言ってもですけど、でもなんていうか。大丈夫だよ。ほら、ちゃんと言ってみて。はい、私何でも手伝います。トールさんのこと手伝いたいんです。だから一人で解決するなんて言わないでほしいです。スルガちゃん、私この会社に入社してまだ3週間で、ヘボでポンコツで皆さんに迷惑ばかりかけてますけど、それでもこの会社のことが、みんなのことが大好きなんです。ようやくずっと憧れていた会社のタクシードライバーになれたんです。それなのにみんなと離れるなんて絶対嫌なんです。だから私手伝います。どうすればいいのかまだ何もわからないし、足引っ張るかもしれないけど、でもこの会社を守るために私も一緒に戦います。私も手伝う。セナ先輩。レースは決してドライバー一人じゃ完走できない。大切なのはチームワーク。そして私たちは大切なチーム。それにまだ楽しい車の構造講義終わってないから。楽しい車の構造講義。今からあと9時間でなんとかなるとは思えない。でも少なくともあと9時間はこの会社のドライバーだから、言われたことは何でもする。マクニちゃん。ライトニングキャブは5年前にトールが譲り受けた会社です。まあ譲り受けたというより、騙されて強引に社長にさせられたという方が正確だけどね。タクシードライバーの約 97% 以上が男性。そしてタクシー業界は古くからの風習の色濃い業界です。女性の社会進出が当たり前になった時代とはいえ、トールと私の2人で会社を経営しドライバーもするとなると、周りの視線は冷ややかなものでした。だから私たちは止まるわけにはいかなかった。何があっても。だって悔しいじゃないですか。ドライバーが全員女性で、お客さんに安心して乗ってもらって、最後は笑顔で帰ってもらえる、そんな会社があってもいいじゃないですか。ローさん。というわけで社長、単独行動はやめてください。あなたが一人で動いても良い結果になるとは到底思えません。それは確かに。それに私たちをもっと頼ってください。私たちはチームです。
この問題はチームで取り組むのが最も解決する確率が高い方法だと私は考えます。だからここにいる全員でこの問題に挑むんです。みんなありがとう。でも挑むと言っても一体どうすれば。駿河さん、やっぱり私たちで帝国タクシーグループに忍び込むしか。いえ、その可能性だけはないです。ですがもしかしたら一つだけ、まあ望みはとても薄いですが、一つだけこの状況を打開できる可能性があります。本当か？はい。ただしそれにはそれこそここにいる全員の力が必要です。ライトニングキャブ。ここはオフィスというよりただのガレージだ。まあ取り壊して新しい車庫として使うのが妥当といったところですか。さあ約束の19時です。それではトールリカ社長、お答えを聞かせてもらいましょうか。答えは初めから決まっている。私たちはこの会社は渡さない。なるほど、相変わらず頭が悪い。わかりました。それではあの夜の事故については法廷でお話しするということで、我が社の弁護士から連絡が来ると思うので、それではまた。いいえ、裁判もしない。はあ？ロー、彼女を呼んで。分かったわ。どうぞお入りください。どうも、はじめまして。何ですかこの人は。佐野さん、あなたの言った通り、私たちのタクシーにはドライブレコーダーがついていない。だから昨夜の事故の映像は残っていません。でももしあの事故の目撃者がいたとしたら。目撃者？目撃者なんているはずがない。深夜2時半の路地裏、あんな場所に人なんているはずがない。それがいたの。あの事故をはっきり目撃した人が一人だけ。まさかこの女が。はい、私すべてこの目でしかと見ておりました。帝国とロゴの入ったタクシーが何もないところで急に止まり、マクニ様の乗ったタクシーがぶつかってしまったところ、いわゆる決定的瞬間ってやつ、すべて目撃しておりました。バカな。もし裁判なんて起こしたら世間は一体どう思いますかね。帝国タクシーグループはわざと事故を起こし、しかもそれをネタに脅迫してくる。そんな会社のタクシーになんか乗りたいと思いますかね。しかしなぜあの時間にあんな場所に目撃者がいたなんて考えられない。彼女の名前は高野愛、別名国母2丁目交差点の自爆霊。自爆霊？事故に遭ったうちのドライバーマクニアイは数日前から毎晩同じ時間に同じ場所で同じ客をタクシーに乗せていた。時刻は決まって牛蜜時、つまり2時30分頃。そして場所は国母2丁目交差点付近。まさかそんなバカな。昨夜の事故の時間も深夜2時30分、そして場所も国母2丁目の裏路地でした。なのでもしかしたらと。ついさっきまでライトニングキャブのメンバー全員で彼女を探したわ。そして9時間かけてようやく見つけ出した。しかしありえない。なぜその女は毎晩同じタクシーに。タクシーなんて他にも5万とあるじゃないか。彼女初めは自爆霊じゃないかって騒いでたけど、それは違っていて普通の生きた人間だった。でも彼女ファンだったの。
ファン？そう、マクニちゃんのファン。私昔からタクシーというものがどうも苦手で、なんていうか、男の方が運転されていると緊張してしまうというか、怖いというか、なんというか。でも仕事からどうしても帰宅は終電後なのでタクシーを使って帰る必要があって、そんな時偶然マクニ様の運転するタクシーに乗ったのです。私とても感動いたしました。女性のドライバーさんだからか本当に安心して乗ることができたのです。それから仕事帰りは必ずマクニ様のタクシーに乗ることにしたのです。でもそうしているうちにマクニ様のハンドルを握るお姿があまりにも神々しくて、それに無口なのも最高なんです。キザというかクールというか。でも無口だけど実はすごくお優しいのが尊みが深すぎてそれで私いつの間にかマクニ様のファンになってしまったというか、ならざるを得なかったというか。そして彼女は昨夜もマクニさんのタクシーに乗ろうと探していた。そこでちょうどあの事故を目撃したというわけです。だが不十分。そうだ、この証言は証拠として不十分だ。オタクのドライバーのファンならそっちに有利な証言をするはずだ。だからこんな証言、証拠としての能力は全く存在しない。はい、これ何ですかこれは。スマホで録画した映像です。佐野さん、あなたの会社のタクシーがしっかり事故を起こす瞬間が収められています。バカな。2日前マクニ様のハンドルを握るお姿、車内からしかとスマホに収めていたので、昨夜はタクシーを外から撮影してガラス越しのマクニ様、そんな貴重なアングルをいただこうとしておりました。そしたらあの事故が起きて、事故の瞬間もしっかりと映像に残っております。マクニ様に悪さする人間許すまじ。佐野さん、どうします？裁判でこの続きはお話ししましょうか？それとも特別に示談としてもいいですよ。条件は今後二度と私たちに関わらないこと、それだけです。一体どうしてなんですか？どうしてあなた方はこの会社にそこまでこだわるんですか？知ってますよ、トールさん。あなたは倒産寸前のこの会社を強引に押し付けられたと。それなのにどうして。むしろ今回の件でこんな未来のない会社ともおさらばできたはず。それなのにどうして。それは乾杯。やっぱりビール。最後にたどり着くのはビール。結局ビール。ローさん、なんで私だけオレンジジュースなんですか？私も20歳超えてるんですけど。あら、ごめんなさい。セレダさん、あまりに見た目も中身も幼いからてっきり未成年だと思っていました。あんなに頑張って人探ししたのに、この扱いはひどいです。冗談です。セレダさん、お酒苦手ですよね。以前飲めないとマクニさんと話していたのをお聞きしたので。確かに話してました。へえ、やっぱりローもかわいいかわいい新入社員の子たちが気になるのか。まあそれが雇用者としての責任ですから。責任ね。ローさん、お気遣いありがとうございます。いえ、別に私は当然のことをって。トール、そ
頼めは何ですか？なんでもないわ。でもよかった、国母2丁目交差点の自爆霊が見つかって。確かにほんとギリギリでしたね。それにまくにちゃんの描いたあの似顔絵、あれで見つけるなんてさすがセナ先輩です。まさかまくにさん、あそこまで絵心がないとは。最初どっちが上か下かわからなかったですもんね。人間化すらも怪しかった。バケモンチッ、なんか言った？いえ、何も言ってないです。でもよかったじゃない、まくにちゃん。ファンなんかできちゃって。トールさんもいじらないでください。でもあの人がいたから私たちは助かった。偶然、本当に偶然助かっただけよ。そうかな。私は偶然じゃないと思うな。どうしようもないと思った時、ローが自爆霊のことを思い出して事件を目撃していたかもと気づいてくれた。そして時間がない中、みんなが必死に自爆霊を探してくれた。多分セナちゃんのドライビングテクニックと土地勘がなかったら彼女は見つからなかったわ。それにまくにちゃんも普段からちゃんとお客さんに誠意を持って接してくれていたから、毎日乗ってくれるようなファンまでついてくれた。そしてスルガちゃん、慣れない道で一生懸命自爆霊を探してくれた。それに言い争いになって空気が重くなった時、スルガちゃんが最初に手伝いたいと言ってくれた。あれをきっかけに私たちは一つのチームになれたと思うんだ。だから私は偶然じゃないと思う。それでまくにちゃん、今もこの会社を辞めたいと思ってる？一つ質問していいですか？何？トールさんはどうしてここまでこの会社にこだわるんですか？実を言うと私、この会社にはあんま未練なんてないんだ。そうなんですか？もともと強引に押し付けられた会社だし、ボロボロだし、借金めっちゃあったし。でもこの会社には他の会社にないものがある。他の会社にないもの？ローにセナちゃん、まくにちゃんに、そしてスルガちゃん。楽しい時間を一緒に過ごすだけじゃなくて、落ち込んだり喧嘩したり、たまに傷ついたり、苦しいことも一緒に乗り越えてきた私の本当に大切な大切な仲間。そんな仲間がいるからかな。どうしたの急に、スルガちゃん。すみません。でも今思い出したんですけど、あの女の人って自爆霊じゃなくてまくにちゃんのファンだったんですよね。そうよ。じゃあどうしてまくにちゃんのタクシーに乗った時、毎回目的地がまくにちゃんの家の前だったんですかね？確かに。やっぱりあれって。スルガさん、ようやく気づいたわね。そう、間違いなくあれは自爆霊。違う、あれは嘘。嘘？毎晩あの人が私のタクシーに乗ってたのは本当だけど、目的地の話は嘘。私の作り話。嘘だったの？まくにちゃん、ほんと怖かったんだよ。昨日の深夜営業なんて手が震えちゃって運転どころじゃなかったんだよ。悪い。どうしてそんな嘘を？なんていうか、みんなが怖がるかなって。まくにちゃん。それでまくにちゃん、どうする？続ける。もう少しだけこの会社続けます。おい、スルガ、そんなベタベタひっつくな。トールさん、はい、これ。ポップ？
変わり者で半人前の5人がようやく一つのチームになれたんです。みんなでもう一度。そうだな。じゃあみんなライトニングキャブに乾杯。想像とは全然違っていた。大人になった自分はもっと賢くて、大人になった自分はもっとかっこいいと思っていた。でもたとえそうじゃなくても、周りの視線ばかり気にする大人なんかになるよりか、かっこつけて本気になれない大人なんかになるよりか、よっぽどマシだし、そんな大人はクソくらい。不器用で必死で、たとえポンコツだとしても。私たちライトニングキャブは誰かの光になるために、いつもバカみたいに本気であり続けたい。お母さん、お父さん、東京に来たあなたたちの一人娘は今日も全力でタクシードライバーをやっています。